こんにちは、永田まつりです。今回も私の動画をご覧いただきありがとうございます。台湾から世界一嫌われている韓国ですが、日本と台湾の親密度から TSMC の日本新規工場に戦々恐々としているようです。それではニュースを見ていきましょう。それではニュースの詳細です。ファウンドリー半導体委託生産世界トップの台湾 TSMC が日本の熊本県に工場を建設するため、当初の計画より1800億円多い9800億円を投資すると日本経済新聞日経が報道した。 TSMC は生産能力を拡大するため昨年11月に発表した規模より金額を増やしたと同紙は伝えた。 TSMC はソニーと共同で熊本に半導体工場を建設し、2024年末から12インチウェハーを月4万5千枚生産すると昨年に発表している。ここでは22、28ナノメートル工程の半導体製品が生産される。世界的な自動車部品メーカー日本のデンソーも新たに参加した。デンソーはTSMC とソニーが共同で設立した子会社に400億円を投じ、これを通じて 10% 以上の株式を取得することになる。570億円を出すソニーは株式の10、20% を確保する見通しだ。これを受け、子会社は TSMC が過半数を投資し、ソニーが 20% 未満の株式を持つ。デンソーは3番目の大株主になる。デンソーの投資により新工場では当初計画していた22、28ナノメートルチップの生産ラインの他に、高性能半導体である12、16ナノメートルチップの生産ラインを追加し、先端技術の人材雇用も1500人から1700人に増やす計画だと日経は伝えた。ソニーやデンソーが株主として参加したことを受け、同工場で生産される半導体はソニーやトヨタなどの日本の自動車メーカー各社に優先的に供給される可能性が高いという。半導体の需給難で昨年世界の自動車生産量が1000万台以上減少するなど、未来車市場で半導体の重要性が増している状況で、日本の自動車メーカーは自国内に半導体サプライチェーンを確保したわけだ。デンソーの有馬社長は、電気自動車などのモビリティ技術が進化し、自動車制御における半導体が占める割合がますます高まっているとし、今回のパートナーシップを通じて中長期的に半導体を安定的に需給し、自動車制御に貢献すると強く主張した。先日、日本政府は半導体制御の再建及び自国内の安定的な調達先の確保のためにTSMC の工場誘致を積極的に推進し貫徹させた。昨年12月の臨時国会で先端半導体工場の市増設時に費用の半分を支援するという関連法改正を通じて、予算4000億円を TSMC 工場の補助金として策定した。それではネットの反応です。投資額は増えたようです。でも先端技術の5から3ナノメートルチップの技術は全て台湾本島にあります。日本が台湾の下請け工場に転落したということだ。下請けってことだろう。日本でやったところで大したことはない。最後までご視聴いただきありがとうございました。コメントいただけるととても嬉しいです。皆様の応援で頑張れます。チャンネル登録高評価お願いいたします。また次回の動画も見てくださいね。